これは美味しいね。柔らかいですね。お湯入れてもいいんですか？これはまあお湯入れるのいいですか？そうだよね。普通のプラスチックはダメだもんね。美味しかった。パパもママも少し飲んだら。私の口によって、こっちあんだ。美味しいね。動物園でお茶美味しいね。本当。じゃあお湯に持ってくればよかった。巻いたんだよね。ニラとかなんかいたんだよ、このね。おばあちゃん持ってきた。大丈夫だって言った。ニラがいたんだよ、本当に。いる、寝てる。そんなでかいの？そんなでかいの？フラミンゴとか見てみる？綺麗になったね。おばあちゃんありがとうだって。ありがとう。お水の中、歩いてるよ。
めちゃ曲げるの？お姉さんみたいにできるかな。あ、ほら、ここだよね。多分ダメだと思う。でもやりたいんですよね。あとは食べる？食べた？もうちょっと。頑張って。あと食べるんです。持ってくるんだけど。あ、入った。食べるんだ。そう。いいの。ありがとう。ほら、お姉さんみたいに向こうへ行くと食べるんだよ。食べる。ほら、喧嘩してる。ねえ、なんて。あれ、ハトちゃんも来た、ハトちゃん。あら、ハトも食べるの、この餌。ハトは何でも食べるのかな。ねえ。ハトちゃん来た。ほら、あ、お姉ちゃんの足元に来て。ゆうちゃん。投げられない。ハトちゃんにしょうがないからハトにあげなさい。ハトだよ。ハトにあげなさい。手渡しでいくの？あ、追いかけてんの。一つあげた。あ、上ある。緑のパン。フラミンゴに追っかけましてからハトが逃げて。できない。じゃあばあちゃんやってみるからね。ほら食べてる。ほん。いた。いたいた。ゆずちゃんいた。あら見つけてくれない。それ。いたいたいた。入ってんのもあるわね。中にね。3。よいしょ。よいしょ。あ、入った。ほら。すごいね、走ったり。こうかね。七面鳥かな。え、これってフリー？おいで混ぜて混ぜて。キリンさんによ見て、もっとこっちよ。もう終わりよとかって言ったよね、最後にね、お母さんね。ほら。おさん見たもんね。ねえ。フラミンゴとフラミンゴ。フラミンゴちゃん、バイバイ。またね。こういうのいっぱいあるんじゃね。できたね。投げ方が上手になったよ。覚えちゃったんだ。